よし、じゃあ下まで行ったら、マフィンうん、よくわかったね。で、水、うん、枝、枝、細枝、細枝、それだ。細枝さんのファーストネームは？それだ。ゆかり。ゆかり？そうゆかり。1から10で言うとマイナス50点。細枝。細枝と。こうか。何これ。細枝ハリさん。ツンツンやないかい。細枝。かたしはうまかったな。細枝さん、なんだろう、名前。細枝ポキコ。あ、細木。細木？細木和子っていたじゃん。枝子。ズバリ言うわよ。自分の気に入った人にはいいこと言って。あ、ちょっとこれさっき動画回っとったわ。コンプラ今。自分の嫌いな人には、あなたは地獄に落ちるわよ。どういうこと言った？待って、雨降ってきた？降ってきた。もうこれはどうしようもない。あれ？今うちら下ってる？うん、それまた登るの？うん。わかる？階段で傘させないじゃん。うん、無理だね。ということで、でも20分って書いてあったから、え？私まで20分ってことだよ。本当だ。何、俺ら今当てのない旅してる。あでも、あ、下に行けそう。うん。まあ、水を見たら帰ろ行っとこうな、行っとこう。うん。う。うちんちみたい。もっと、本当だね。めっちゃ似とる。確かに、言えてるわ。水バージョン作ろう。滝さん。滝。滝。水水洗。水洗い。それなんか似てるな。水洗い滝子何かに。お手洗い。生きたし。本当に似てるそれ。お手洗い生きたし。生きたしちゃんです。あれ？こっち向いてた GoPro。お、バレた？ずっと隠し撮りされてた。今だけだよ。え、いけるじゃん、下。お、ついたね。じゃあちょっと GoPro の前の人にはまだ見せない。そうか。非公開。顔の表情で読み取って。そう、僕らのすごーいっていう顔でよっよっあれでもさ、御手洗さんっているよね。ああ、おお、いるね。いやごめん、今のはマジな感動。え、すごーい、手元に来た。すごーい。やば。じゃあ行くよ。すごい。3、あ、そっちか。
溜めるね。ドゥードゥードゥー。何これ。何これというよりは何これだね。すごいね。上が見えないね。おっとっとっと。おお、美しい。お、雨降っとこれは素晴らしい。る。なんであんな色してるんだろうね。どこのこと？岩？底辺。底辺？これは緑黄色。半分割しないと入らないね。昆布だしか何かを。ほら全然色が違う。寒い？ちょっと。スローで撮るとどうなるんだろう。先ね。先を。どれどれ？うん。かっちょえちょっと遠いね。ー。もっと行こうか。
ただいま。さあここでクエスチョンです。この滝の時速は何キロでしょう。てれれれれれれれーん。正解はこちら。もう下の方霧になっちゃって。そこでガンジス川みたいなのする人いないかな。修行